あらまあらぎくんったら歴史のお勉強をしているのいいじゃないそうやって無駄な努力の無様な美しさを体現するのは後世のためになるわのっけからひどいこと言ってるな僕の無様な姿を後世に残すなでも確かに出会ったばかりの戦場ヶ原ひたぎはこんなやつだったあれから僕はいろんな戦場ヶ原ひたぎと出会った いいいいじゃなでですすか素晴らしいです時にはこれまでお散歩してきた童貞を振り返ることも大切ですよあらすじさんだからって人をこれまでお散歩してきた童貞そのものみたいに言ってんじゃねえよ僕の名前はあららぎだ失礼仮眠しましたじゃないんだよいっぺんちゃんと寝てこい八九時ちゃんと起こしてやるから。 なんだどうしたあららぎ先輩パ自伝を書こうというのならあららぎ先輩の忠実なるしもべであるこの私に任せてくれればいいのに出会い頭に手を取り合って意気投合した我々の短所を私ほど詳細に描けるものはおるまいてお前が書いたら自伝にならないだろうがそして嘘を書くなカンバルお前との短所はなかなか強烈でほどほどに最悪だったよその後意気投合したのは本当だけれど しかし手を取るのだけは勘弁してほしいもんだね暦お兄ちゃん暦お兄ちゃんなでこのこと覚えてる当然覚えている戦国にしたこと戦国にしなかったこと彼女が歩んだ蛇の道身に覚えがないとは もう言えない。ごめんなさいとも言えないそうだねその通りだねだけど復習しただけで満足しちゃダメだよ荒々木くんちゃんと予習してちゃんとしてこれからのことに備えないともちろんそうだなその通りだな未来へ向けて一人さっそうと歩み出したお前が言うんだから間違いないよな羽川 だけどたまには昔のことも思い出してくれああ分かってるよ分かってる僕がお前を忘れるはずがないだろうお前につけられた傷とお前につけた傷をお前の方こそ忘れてもらっちゃ困るぜ お前がすべての始まりであり、お前がすべての終わりだったんだから。そしてまた始まる。僕たちは季節のように繰り返す。展開と展望の順路を歩む。この先もめくるめく暦をめぐるべく。